えーっと、そっか、参考の例でやってるやつ。これ、だよな。だから、新規で、なんか編集できるっけ？史実書。やめとこう。でも編集できるようになってんの？実績と古戦場。もう PK 買う必要なくなってんじゃん。紙アップで来てる。新規開始。どのシナリオでやろうかな。黄金の乱、反東卓連合、群雄割拠、関東、三個。三個はもうやったからな。範中争奪戦はいいんだけど、若干被ってんだよな、三個のレート。やっぱ水死の表で、アホボンを天下取らせる。ここら辺もな、やりたいんだよな。249年とかもう人材終わり倒してんだろ、おい。医療の戦い。修風五条元。いきなり孔明死ぬのも辛いから、じゃあ、水死の表からやろう。新武将登場させる。玄関の子供。玄関の子供。玄関はもうこの頃は死んでるのかな？ちょっと待って、登場させるか。悪いけど俺、中国の文献とか、いろいろ読んで、蜀の武将の子孫を一般市民だろうが何だろうが全てかき集めてきたから。こんだけ集めたから。完全に蜀。キルヒアイス来ている。キルヒアイス登場させる？波動か。いらんな。新勢力。新勢力を作成する？新勢力。この Y が出したやつの中でってことか。それはやめとこうか。で、入所配置。現状は漢中でしょ。で、これは王権の子だったな。王権は生徒。で、遺跡の老い。遺跡の老いは、遺跡は本来ここら辺やけど、利元の配下につけておこう。で、龍騎。これは架空だけど、蒼天航路で出てきた劉備の子供。だから、そうだな。省庁の配下につけとくか。人材的に、どうなんだろうね。まあいいか。省庁。いやでもな、指導から漢中までの移動が大変だからやっぱ漢中だな。これはご飯の子供。ご蘭だったかな。ご飯だったか忘れた。武闘派は全部ここでいいでしょう。で、これは甲冑の、お孫さんです。ただの一般市民ですね。
甲冑は、これは、ここら辺でいいかな。今20、ちょっと待って、27歳でしょ？あと20年ぐらいか。そんな長生きしないよな。ここつけるか。で、これが、その子孫、ひ孫に当たります。割と神武将に仕立て上げてるけど、この子はもう普通になんか、農民だったと思います。この子をここに生まれるようにして、で、これは、法政の子供です。法政は子供がいなくて、法政の一家は断絶したけども、なんだっけ。まあいいや。そう、なんかあったんだよ。芭蕉。これは、馬体の子供です。馬体さんだから、これちょっと待って、水死ってひょっとして孟獲の反乱から始まるのかな？違うよな、さすがに。まあ、ここら辺でいいかな。前線に置いときたいよね、やっぱ武将は。で、これは核有志の子供で、核職。核有志の子供です。これ、鎮東の配下あたりに置いとくか。で、馬上。これは馬長の、子供です。史実ですね。でも、ここに生まれるようにして、で、王君。これ、王兵の義理の子供。養子？王兵の養子ですね、これは。まあ、ここら辺でちょっと様子見ようか。で、これは、王補。職官の文官で、関羽の右腕、王補さんの娘さんです。王補さんの娘さんは一応ここにつけてる。利元の配下につけてる。で、これは脅威の孫らしい。孫、脅威の孫じゃないな。甥っ子だ。脅威の妹の子供らしいです。まあ、ここでいいんじゃないと。で、長部。これは、蜀が陥落した時に劉備に斬首にされた超人の、子供です。その時一緒に死んでます。落城かなんかで死んでるはずだけど、今回あえてこの子も活させましたと。この子はね、そこそこやるんですけど、ちょっとまずはここら辺に様子を見ておきたい。で、これは、費用の子供ですね。費州。これは、どこら辺にもね。で、これは、五件。これ誰の子だったかな？五位の子供。子供だっけ？五位の弟だっけ？もう覚えてねえな。49歳。弱い49歳。これはもうちょっと職に、生徒に置いとこう。で、5回。これなんだったっけな？ 5 回、5回って、ね、ちょっと覚えてないな。覚えてない、マジで。
で、これは陳東の子供。陳順。まあ、陳東自体が正子ではいなかったとか昔言われてたけど、やっぱりいたらしいです。加工トンと一緒ですな。は配置する武将。もう全員配置したよな。OK。圧倒的祝派やからな、俺。で、どうしよう。キルヒアイスとかちょっと一匹欲しいな。てか、なんで、レオンハルトがないの？ファンローエングラムはなんでないの？ねえ、なんでキルヒアイスとかだけいんの？どういうことこれ。こういうな、リボクとか、リボク。これキングダムでご存知。蝶の最小、リボク。で、これが、シンです。キングダムでご存知のシンです。ソンビンとかゴキとかもう名称だらけね。白騎ね。これ、長平の戦いで60万人の市民を生き埋めにした。昇華は劉邦だね。漢の高祖の、天下取りに活躍した兵糧とかを運ぶ人です。調達する人。長領は、まあ、孔明曰く、孔明が尊敬している、もう、伝説の、これも高祖を支えた軍師。漢中学期の学期。これはね、燕の国だったかな。燕の国の軍師だったかな。燕だったらちょっとそこら辺曖昧。連覇。連覇も長だっけ確か。で、亡命しまくってんだよね。最後にそうに行くんだよね。これは、まあ、なんだ、甲冑とかも、連覇は何十歳になっても頑張ってたのに、わしは当然頑張るみたいな、そういう例えによく出てくる。連覇はおじいちゃんでも最強だった。カンピはこれ、カンピ氏かな。漢の、キングダムでいう漢の国の人です。この人の書物に始皇帝が気に入ってたんだけど、こいつの才能を恐れて、李氏とかそこら辺がぶっ殺して亡き者にし。なんでキルヒアイス、ちょっとさすがに世界観壊れちゃうもんな。ちょっと俺の世代では下の方を置きたいところなんだけど、さすがにアフロは空気に合わないわ。よし、これでいいでしょう。これギブの兄弟のマジで完全にギだろ、これ。ギと結べばな、ここら辺、慶州。これちなみに、武漢ウイルスとか今、武漢コロナとかは、ここら辺、慶州の一番大事な、ここら辺だったかな。ここが武漢です。わかるでしょこの、長江に沿っていて、で、なおかつ中国。まあ、ここら辺、実際中国は北京とか、でもうこの上はもうほとんど、もうね、その街じゃないから、まあ、ここは北朝鮮とか。だから実際は、こういう今が、現時点の中国はこういう、まあもうこうかな。四川省がここら辺だから、まあこんな感じの中でも、左右の中心、上下のまあほぼ中心。で、なおかつ川沿いっていう、もう本当にもう神立地なんだよね。それが武漢なんです。ここでウイルスが発生したっていうことは、もうやっぱり、その、ロジスティックとか、なんて言うんだろう、もう、すぐ広まっちゃう。ど真ん中だからね。日本でいう、まあ、東京とかで広がったぐらいの勢い。まあ、首都じゃないけどね、もちろん。それぐらいの要衝の地です。これはもう三国志よりも前の時代から、慶州というのは常に、破行の地と言われています。ほんで、これで OK かな。出たー。おバカちゃん。心得ました。心得てないんだよな。うわ、もう何これ。おお。トリプルスコアぐらいついてるやん。
マジで。きついけど、でもそうやるとしましょう。倒しがいがあるよな。孫家の軍略見せてくれん。承知いたしました。承知いたしました。高尊教なんか絶対長生きできないよな。速攻で義に座れるから実質義なんだよな。背負っているものの重みが違うわ。心得ました。お任せください。かしこまりました。孫家の軍略わかった。そんな低い声で出る感じじゃない。心得ました。まあいいでしょう。行きましょう。これで。決定。で、ちょっとこれ上級にやるとほんとクリアできなくなっちゃうから、これはちょっとごめんなさい。中級でしていただいて、提案あり、もちろん。災害は少ないでいいかな。戦死もなくていいかな。寿命はね、これ史実にしないとイベントが進まないんじゃないっけ。というか、これ長寿にしたらどうなるの？宗英が長生きしちゃうし、孫家も長生きしちゃうから、多分不利なんだよな。やけど武将的には長寿にしときたいけど、まあ、どうしよう。それ多分、加工トンとかもまだ生きてんだよな。宗人とかも地味に。そいつらは早く死んでほしいから、やっぱ史実だ。で、女性武将登場。で、在野武将登録都市史実。これでいいでしょう。いや、マジこのアホを支えるのがきついな、本当に。忙しくなるぞ、これ。まずは漢中に曹操を破り漢中王となった劉備だったが、関羽が孫権に裏切られて敗死し慶州を失った。それからほどなく義王曹操も世を去り、後を継いだ曹丕が検定から禅譲を受け漢朝は滅んだ。劉備は義に対抗して蜀を建国したが、関羽を失った無念を拭えず孫権領の慶州に申請する。しかし陸遜率いる呉軍に医療で大敗を喫し、諸葛亮に工事を託して志半ばに報じた。龍禅を盛り立てる諸葛亮は孫悟と再び同盟を結び、また南中を平定して皇庫の憂いを断った。そんな中、義で思いがけず曹丕が急逝する。新たに曹英が即位したが、その体制は整っていなかった。これを好機と見た諸葛亮は水死の票を上奏すると、義を打倒すべく北伐の途に就いた。時に蜀の建興5年、危急存亡の時だった。いいねー。もう、三国志食好きにとったらもう、一番面白いと言ってもいい。変化統一無理。それは無理。まずは内政と。何これ？これ軍団に分けてんの？さすがに公明、じゃあ俺生徒で、嘘でしょ？それはないよね。さすがに合併しないと面白くなくない？いや、それはダメでしょ、あなた。ちょっと待ちなさいよ、それ。提案案やなるかな？やること多すぎてだれるかな？いや、だれないと思うよな。
どうしよう。ちょっと一回セーブしとこう。これ全部参考の例でやってるからな。ちょっと、15番あたりからセーブしよう。で、さすがに軍団1でやるの？まあ一応あれか、常用を狙えってことか。いや、きつくねえか、それ。輸送しまくれってこと？それはちょっと面白くないよな。どう思う？輸送しまくんの？まあまあ AI の孔明だからきっと強えんだろうけどさ。当然だ。任務は成功だ。吉報をお持ちしました。ありがたい。いいぞいいぞ。マジか。まずはこっからやれってことか。じゃあ、地域内政行くよ。商業から。承知した。承知した。で、もう命令書なくなっちゃった。確かにそうだな。これ、最初は委任しとかないと無理だな、これ。命令書問題あるわ。ご確認ください。行って参ろ何よ、お前とこで調べろよな。こっちには人材そんなないんだよ。都市内政で、さっき雇った変なおじさんしかないのか。いや、これ絶対山賊じゃん、こんな。いいの？いや、ほんと、そういうことだな。しかも、まあいいや。で、ここ取ってこいよ、気合で。ちょっとそこは必要だろ、お前。誰か、関作、行ってこい。長打なら間に合うよな、これ。絶対いけるいける。同盟してるんだから。占領。戦だな。てかもう出してるやん、線。嘘。どっちが早い？絶対向こう。一旦。ごめん。
これは絶対必要な土地なんだよ。分かってくれよ。出番だな。で、こっから提案を聞いてやろうじゃないか。ああ、そうなんだ。任務は成功だ。達成いたしました。人事創作。ええやん。ええやん。ええやんでやられると困るから、生徒から行くわ。生徒にマジさ、まともな武将一人もいねえんだわ。悪いけど。こいつらの所属タウンがわからないから、チンシンに行く。チンシンは絶対いるもんね。では参ります。で、褒美を、引き抜かれはしないと思うけど、まあ大丈夫でしょう。なんだっけ、何をやるんだっけ。そう、内政だよ、内政。内政だろ。内政すると書いて三国志だ。内政、地域内政。自動任命、商業。かしこまりました。こちらをどうぞ。お喜びください。行ってまいります。いやー、これはちょっときついなー。助けてあげられないもんな。25000で、23000。これ、陣地取りに来てるだけなのかな。送信。陣地。長安誰いんのちょっと見せて。ていうか、ちょっと待って。脅威もういるひょっとして。脅威くれよ。こいついるってことは脅威いるぞ。王位ちゃん欲しい。王位ちゃん欲しいな。王位ちゃん欲しい。脅威使えてる。中世98ある。中世98ある。無理ゲーやつ。これ今からでも取りに行ける？一旦また遅れたか俺。知らんけどさ。では参ります。嘘よねー。もう立つくらいやったらちょっとなんか反乱してもらえそうやけどな。
脅威ちゃんいけるこれ。イベントあんの？イベントある？そういう。ちょっと待って。イベント見ようよ。ちょっと待って、歴史。ないよね。ないよね。これ。投与しなきゃいけないよね。脅威。ちょっと待ってよ、脅威ちゃん。うわ、序章も取り返してえな。ああ。これまた一旦遅れたな。これ RTA みたいなもんだな、これ。間違いを許されない。常に。あ、しかも脅威が行動中なのか、投与ができないと。住んでいる。あ、もう、あ、だる、うっそだろ。オッケー、せめて、ちょっとモータツに計略。クコドンローの刑をモータツさんに送りたいと思う。お任せください。いやー、早く合併したいけど、とりあえず都市内政しようか。都市内政で、これ誰よ、これ、長子って。長子が兵を集めて、うわ、知れてんなー !1200 人しか集まらんの。知れてんなー。心得申した。知れてんなー。人足りねえなー。任せてもらおう。もう移動もできねえ。しょうがない。せめて頼む。任務は成功だ。観察頑張れ。手足となって働きます。おお、また文官か。嬉しいな、文官ばっかり。進め。吉報をお持ちしました。これ大丈夫だよね。あいつ狙ってる？ご確認ください。オッケー。いや、めっちゃ多方面攻撃。あ、脅威が出陣してる。なんとか脅威ちゃん。脅威のさ、イベントぐらい追加しとけよな、ほんと。ダルスンギ島だろ、それ。どうしよう。移動させよう。移動先。ここ。一人。二人か。いや、まあ、一人でいいか、まずは。何もやってない子。お前だな、新人のお前と、あとは本当にエリートばっかだもんな、文官の。まあ、お前だけ、とりあえず行ってこいや。向かうとしよう。なんかマイナスの特徴ついてたぞ。で、エイヤンだよ。俺、そうだよな。同盟してるんだよね、一応。いや、ある。そう。埋めてくるか、やっぱ。ここはちょっと無理してでも取っとくべきだったかもしれんけど、まあいいや。これ取っとくべきだったな、これ。どう考えても。まあいいけどね。同盟切れた瞬間にここ取りに来られるのもだるいし。一応国境を犯すことになるからいいや。で、内政、地域内政、自動を商業。かしこまりました。で、まだ命令書が6あるから、ここも内政、地域内政、自動、商業。OK。わかった。まだ1あるぞ。
む。で、攻守、ああ、そっか。次のターンでいいや。もういい。脅威はもうしょうがない。敵として頑張ろう。達成いたしました。あ、やった来たよー、来たよ、来たよー。頼むぜ。よし。これよりは従ってもらいます。なんか必殺技出てる。出てる。ご確認ください。いいぞ。もうたつ武将いんのかな。史上。いるじゃん。いねえじゃん。一人かよ。もうたつ独立しよったか。ってことは、速攻で討伐隊。お、何イベント。諸葛亮の北伐。秦諸葛亮、謹んで申し上げます。今、天下三分にして、益州疲弊す。これ、誠に気球存亡の時なり。今、南方定まり、兵公すでに足る。まさに三軍を小卒し、北の方、中原を定むべし。願わくば、愚鈍の才を尽くして、環境なる者どもを払い除き、官室を復興して、旧都に返さん。なるほど。北伐して義軍を討つのだな。だが将兵はもちろんのこと、そなたも疲れていよう。それでも行くのか。はは、この機を逃せば、義との国力差は広まるばかり。今動かねば、いずれ遅れを取ります。そこまで言うのなら反対する理由は何もない。諸葛亮、頼むぞ。はっ、いいね、この、いいね、孔明が、いおりから出るところとか、これはあれだな、石壁の後の論功交渉のあれだね。いいね。皆の者、いよいよ我が軍は中原回復のため、北伐を敢行する。ついに来ましたね。来たー、趙雲、若い。今から腕が鳴ります。北伐の勝利なくして我が軍の未来はない。皆心してかかるように。はあ、来た張宝、義援、やってやるぞ。いや、最高じゃん、最高じゃん。いってる、北伐いってる、いっちゃってる、いっちゃってるが、そんな人口で大丈夫か。そんな兵数で大丈夫なのか。ちょっと待って、とりあえず外交の同盟でもう立つと結ぶか。いやでもこいつと結ぶメリットはなくね、ないよな。助けてもらえないしな、絶対に。助けるに、まあいいんじゃない、これで。これで義が、こ
こいつはどこに出陣してるんだ。こいつ結構もう前から出陣してるんだ。なるほど。やれやれ、貴様ら、やり合うんだ。わかった。内政、地域内政、自動、商業、わかった。いや、こんななんかチンパンみたいなやつが内政してるってことは、ひょっとして都市内政。お、いけるじゃん。何これ、ホウサンニャン。あー、孫作の奥さんか。皇家の娘やな。えんちゃいます？はい。そういう架空じゃないけど、市民まで武将に借り出してるからな、我が軍は。あ、ちょっと待って。とりあえずこれ取っていこう、陣地。出陣。皇帝行ってこう。で、取って、大権。秦軍だ。出陣だ。これ間に合うかいけるな。いけそうだな。これどういう経路で行くの？山越えしますか？ OK。んで、あとは、ここだ。ここは甲州から出陣させる。誰にさせようかな。コースってなんだこいつ。皇権の子供だっけ、コースって。ちょっと素性を見とかんとな。コース。皇権の子じゃん。よし。裏切り者、皇権の子じゃん。おい、コース。行ってこい。いや、でもなんか役職ついてるから、リフク行ってこい。こうでもいいやろ、別に。みんな行くぞ。で、あとできることはまだ命令書があるね。あ、そっか、なんか、人事創作。向かおう。で、これだ。支援。任せな。オッケー、これでいい。これどうなんだろう。こいつ動けないよな。ご報告いたします。あ、もう終わった。早っ。お、山越えしてる。いけそうだな。こいつには勝つだろうな。こいつ変えるんだ。これ取ったわ。何回だっけ？講師取ったな。よし。これ、孔明さんさ、全力で常用を取っていいと思うんだけど、俺。きついか。
敵との設置面積が2倍になっちゃうから、2つでいい。策だけの武将はまだあると思うんだけど、まあわかる。天水取りたいよな。っていうか、脅威さんの忠誠さが出てくる。神になれ。来てる。ダメなの？じゃあさ、じゃあ李官じゃん。李官って脅威あきまへんかー。提案衣服隊ドルに皇帝意味ないな。こいつ定期的にこういう恐ろしいことを任したぞ。上々です。ここでお前か。50いらんぞ。で、あ、そうだ。ちょっとこれを先整えよう。姿勢。これだ。で、命令書の増加。これも必要。で、もう一個ぐらい増やしておいて。で、っていうか、これ、割拠か、主君。割拠なの？いや、ほんと、脳なしだな、おい。お前の部下で割拠のやつなんかいねえぞ、お前。割拠なの、お前。割拠なの、お前。割拠なの、お前。お任せください。割拠なの？あなた。ちょっと待って。で？読んだか？いや、読んでない。ごめん。読んでない。違う。ごめん。内政、地域内政。遊んでる人材を講師に送ればいいんだよね。そっか、指導は第二軍団だから。メンチクにもうちょっと兵を送りたいから、ここなんとかしたいよな。勝負を、都市情報、武将。勝負ここに置いたっけ？長部か。長部呼ぼう？ごめん。長部はちょっと返してもらうわ。悪いけど。移動を呼び寄せ、で、統率で上の方にいるだろう、長部。すまんな。参ろう。すまんな。陳東さん。陳東がやる必要ある？ヒシがいるじゃん。ちょっと待って、ヒシ、お前ちゃんとやれよ。やるとしましょう。頼むよ。で、お米的には金がねえな。お米問題は今のところは大丈夫か。早く米をな、量産して送ってやりてえところはあるよな。内政、都市内政、任務についてないがもう確をして、ちょっと待って。あ、ここも人いねえわ。オッケー。ちょっと、派遣しよう。使えない文献じゃない、文官。移動を、部署を、担当、めっちゃいる。お前ら。ちょっともう全く戦えないカス入れよう。
猛攻とか、猛攻ってもう死ぬやな、こいつ多分。政治の高いやつ。時計。いや、召集とか、召集はまあ、なんかイベントないよな。いいや、この二人でいいや。召集、撃星。この三人を、まあ、二人でいいか。許してやんよ。どっちか。猛攻もう死ぬだろ。許してやるわ、お前。で、お前ら行ってこい。行ってこい。まさかの。やめてくれ、やめてください、殿って顔してる。行ってまいります。甲州もしないし、あ、これはできてない。これやろう。消防を持ってんのが、お前か。え、こいつって他になんかあんの？名門的なことあんの？ちょっと待って。都市情報。武将を、こいつ。古爆築城、中石、ベイドウ、中石。そういうことね。はいはい。すべて理解した。ってことは、地域内戦で、こいつにやらしてることを、もっと商業得意にし。なんだこのおじいちゃん。こいつにさしとくか。男子を制するには兵士は不可欠です。兵舎を開発すれば兵を多く集められますぞと。言いたいところだが、お前にはこれをやっていただく。ガチガチの武漢だな、あいつ。第三の甲冑現れたな。八方閉めて、で、都市内政で、こいつに、集めさせて、チンと親子心得た。親子でやらしていく。チンと内政をさせてないの。これで甲州もまとまった。エイヤンもまとまってたよな。エイヤンも、オッケー。よし、とりあえず軌道に乗ったな。で、まだ命令書があるから、じゃあちょっと、人材、賞与、お前な。竜、ありがとうよ。竜書。いや、これ楽しみだな。ここを取るだけで、1、2、3、4、5。この取っといていいけどな、レイリオン。まあ、許したろやないかい。なんだ。で、まだあと命令書が1あるから、提案。じゃなくて、親善。あ、韓国とかへ。だよね。孫元さんにちょっと奴隷しとくか。奴隷お任せください。土下座外交言っとくわ。これで使い切った。よし、こう。で、これちょっとゆっくりにしたいんだよ。ちょっと待って。これ、味気ないよな。続け。ゆっくりにしたら全然進まないんだな。あ、停止。任務は成功だ。動いてるお前ら、本当に。あ、動いてるわ。で、北伐はどうなってる？何やってんの？ああ、そういうことね。まずは陣地を広げていくスタイルね。
あ、もうなんかダメ元で攻めて滅びたんだ、さっきのやつ。これでも常用、これでかいぞ、本当に。こちらをどうぞ。東洋でなんかできないか。脅威。計略、理官、脅威。無理だよな。これ、孔明動かさないと絶対無理じゃん。どうしよう。これ、そうこうしてるうちに右の方に行かれたら困るんだよな、今日。もういなかったりしてな。あ、さすがにそれはないか。よし。分かってんじゃん。だから、もう来てるから、都市内数の徴兵を通知させて、あ、これはこれでいいのか。やるか。あ、まだ移動中か。で、提案。李福の式は李。これ式どれぐらい ?82 だろ。まだいけるだろ。超高い山越えか。頑張れよ。で、習得させよう。なんか取ってきたよ。若えやつに習得させてあげたいけど。若えやつ。いや、長生きするやつには渡したいよな。省庁とか、死ぬんだよな、省庁。超欲とかに渡しとく。いらんな。そんなに全然いらんわ。なんですよ。エイアン。誰に行きますか。行ってまいります。てか、命令書増えすぎんご。やっば。ちょっとやりすぎたな。姿勢。こいつ外して。で、これちょっといる本当にもうそんな。やめよ。攻略。違う。内政。地域担当官による開発。いいのあるじゃないの、君。運政改革。式上限とかじゃなくてさ、なんか、町の、あれが硬くなる的なやつなかったっけ。
まあいいや。コスト超えてる。9点も必要だった。マチェテ。コスト超えてる。超えてる。どうしましょう。どうしましょうったらどうしましょう。9点も必要なのあなた。ちょっと。いやでも入れときたいよなこれは。これは必要だよ。こっちでペチロール。バリエーションはそんな増えなくていいよな。これもそんなに大事じゃない。これでいいや。これでいいやん。これでいいやん、もう。かしこまりました。で、褒美をあげないとあいつが、あれ親善、もう一個言っとく？着手いたします。まあ、もう達くんとも仲良くしながら、の、理解。違う。2個教職の刑をかけよう。これ、孔明とかなくて無理じゃねそれ。いくらなんでも。いや、それはできねえよ。どうしよう。やることない。やることなくなった。やることなくなり。なくなり。なあ、そんなことはできへん。いやー、どうしよう。どうしたらいいと思う？探索行かせる？2人行ってるし。とりあえず、中性低いやつから片っ端に抜いていくか。何これ？なんて読むの？めっちゃだるそうだな。まあ、誰もこんな来ないよな、配色のこの街に。やることない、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 やることない。セイト。何もやってない奴ら、お前、ちょっと行ってこいよ。核融資とかよ。お前とかよ。行ってこいよ。行ってまいります。よし、進めよう。あれ、観察する？任務は成功です。吉報だ。吉報をお持ちしました。君進んでなくないか。今は引く。今は引く？どういうこと？誰？大丈夫？あ、そう行くんだ。ここまでだ。お、やってんねえ、やってんねえ。
ああ、これ計略で引っこ抜かれたなとか。遅れるでない。やってんねー。てか、綱領取れよ、どっちか。てか、孫権取れよ、綱領。何やってんの。ご報告いたします。俺な、本当に輸送してあげたいんだけどさ、まだ余裕ないんだよな。てかもう進軍遅くね。あと死にかけてね。大丈夫そんなんで。えはあ、何なんかやらかしたお前行ってこいよ。あー、毒沼入っちゃった警備。任しとけよ、もう俺が完全に指図してやるからよ。ここはノーダメでしょ。出番ね。出番です。あなたの番です。こいつは1点な。よしよしよし。1点ね。ってことは、内政で、地域内政が増えてる。2箇所も増えている。商業、OK。OK、come on, baby。わかった。他は増えたとこないな。こういう。これまた出陣してきてると。8700とか。なんとか助けてあげたいんだけど。ごめん、ちょっと無理だわ。よいしょ。お、環球州とかいうの、環球圏の子供か。感謝する。いいじゃん、いいじゃん。俺は大賛成だよ、なんだって。なんだっていいんだよ。ニューヨークなんでそんな忠誠低いの君。オーローくん。オーリョーくん。いける。粗骨者になってるけど。さて、参るとするか。次。お、なんかあったらしいぞ、おい。おい、なんか義でなんかあったらしい。では参ります。義でなんか荒れてるらしいぞ、おい。義で何かあった件について。向かおう。義で揉め事が起こっている件について。陳軍とか帰ってこないの、職人。どれだけ努力をしても無理。すごいな。すごくみたいな。加工派とかはそれは来ないかな。まだバチバチでそうけだもんな。そうけ
脅威が出陣してるから脅威を投用できない。ゾウハとかいらんけども取っとく。くれない。いいぞ、でもしばしばとかいいじゃん。しばしなんだろう。しばしば欲しい。旅券とかも来るとでかいけど。これやったっけ？お、来てる！よし、行っとく！行くか！よし。これ、ちょっと良かったんじゃない？義で何か起こっている件について。義の界隈が何か揉め事起こしている件について。いや、これ来てねえこいつ。違うな。そこで満足するタイプだ。いけよ。はぁ？なんで今仲良くなったばっかなのになんで？今仲良くなって、なんで？倹約でなんかやられたか。解任とかさ、ちょっと怖いテキストを踊るのやめてもらっていいかな。義に綱領渡っちゃった。こちらをどうぞ。なんでよ、5も北伐しとけよ。何やってんだよ。一応してんのこれ、兵を連れてきて、遅き。首都兼業7000かよ。もうこの頃5だっけ首都。誰これまさか反響調達の調達か、こいつ。江南八絶の、そっか。何今、首都ここだよね。兼業だよね、孫権は。女性に守らしてる。そうだよな。いやー、優秀ね、あなた。優秀ね。優秀だけど晩年はやらかすんだよな、この子。優秀だけど老害になる。そういうのを再現してほしいよな。一方、うちの大将と来たらだよ。英雄劉備の後を継ぐ能力で、これですよ。嘘でしょ。統率8はちょっとやりすぎじゃね？ 2 ぐらいでしょ。魅力があるんだ。一応、こんなカスでも。強運の持ち主。もうこれ完全にもうあれやんけ。光栄のおもちゃやんけ、こいつ。後世。幼名の後は、無能者を指す言葉となる。後のアホですね、これ。アホ。後からアホ。アホやんのアホはこいつがルーツです。よろしくお願いします。終わってんな、ほんと。何この文官ばっかりの鎧一人も着てない。こいつお前がラストホープだよ、ほんとに。リュウチュウくん。いや、お前だよ、お前がもう。蜀の名将、超人の子。父が劉備の勧誘を断り、斬首となったため、幼少の長部は馬謖に預けられる。
南西や北伐で和食の副将となり活躍するが、外定な戦いで大敗を喫したため、和食は斬首となり、長母は謹慎となった。諸葛亮没後に陳北将軍に任じられ、義国との国境を守備した。父親長寿。いいですね、いいですね。これ、ちょっと商人来てないな、商人。商人来てないのかな。商人は来てない。商人は商人が一人も来てない。商人一人も来てない件について。YouTube 環球圏。環球州。ありがたい。うちはもう大切にするよ。下ってくれた人たちのことはシュレイね。商用来たらな、商会が来るのにな、来ないよな。こいつ派遣してるっけ？派遣してるな。旅券。種類。じゃあ、計略、クコドンローで、これは難しいで。商用はいやー、これ、モータツはもうかなり抑えになってるわ、本当に。満潮が攻め。君たち何をやっているんだい？お互いの陣地を取り合っているのかい？何をやっているんだい？あれ？そっちに出陣しちゃったの？嘘でしょ。脅威もいないよね。画商しようか。一応、脅威いるよね、まだ。いるよな。オッケー。早く、孔明、早く、ちょっと、早く。いらん。全部いらん。ゴミみたいな提案しか来ねえ。探索。出立いたします。出立いたします。もうやることないんだよな。これ序盤だけなんだよな。もう内政一回やったらもう自動でやってくれるからさ。あれ？ここ取ってないの？そっか。これ第二軍団だからだ。何回やってんだよ、俺は。オッケー。行こう。次の世界戦に行こう。お前絶対帰るよ。よし。式74。これ式次開けとこうか。造作もありませんな。達成いたしました。それで達成したつもりか。それで何かを成し遂げたつもりか。官銀ってるね。よし。で、こいつは言ってんね。よし。一方その頃、北伐は
北伐っていうより陣地広げてんのかな。あんまりそこら辺取っても意味ないと思うけど。やってんねー。やってんねー。役に立ちましたぞ。ご報告いたします。マイル。いやー、どうしよう。やることないんだよな。やっぱ北伐したいよね。ここを第二軍団にするべきだったんじゃないの？どうなのよって。どうなんだよって。任せて。はい、交代でーす。交代でーす。こうなります。おう。お任せください。で、そうだ。ボーナス、ボーナス。こんなカスでも大切にしとこう。ありがとうよ。で、さらに、習得させよっか。どうしよう。若い子、うちの生きのいい子といえば、交渉ちゃん。交渉ちゃんに、ヒヤ。こいつ、豪華。聖書。うん、そうだね。ヒヤと、
これ連動もいっとく。いっとくいっとく。あ、なに ?1 個ずつしかいけないよ。人材の習得で、交渉。に、ヒアもいっとく。いっとく。オッケー、俺こっからのゲームは、交渉育成ゲームにするわ。交渉。いっとく。武力とかクソなさそうだけど、いっとく。交渉ゲーだからな。で、満潮の足止め、どうでもいい。これもいい。嘘だろ、お前ら。ちょっと関作の応援してよ。なんなのよ。関作の応援をしてみたい。関作。向かいます。大丈夫だよな、でも。還元令はもうすぐ。OK だな。あとは、特に、そっか。これ、東洋やったっけ？やったな。当初一応言っとく？いらんわ。よし。これはさすがに、5より先に侵略できるんじゃないのか？たやすいことです。梅花袖線。ナイス。お喜びください。ナイス。人材がいるんじゃねえの？人材はないのか。待ってろ、講師。遠いなぁ。関作軍の進軍はまだ続く。ザ。関作軍の道のりはまだ遠いぞ。ご確認ください。珍しい品よりもさ、結果発表11万7都市13都市。結構やったんじゃない俺。追いついたよね。9万スタートだったもんな。2万ぐらい増えた。28万です。でも、活況同士なんだね、一応ね。カットもなんだね、カットも。これな、常用にな、もう一人ぐらい武将増えてほしいよな。もうたつ一人でできることって、しかも兵集めてんのか、こいつ。すげえな。バチガチにやる気やん。バチガチに。バチガチすやん。天水、脅威の天水を理官でなんとかならないの？脅威中性100になっちゃったよ。100になっちゃったよ。いやー、これはちょっと手痛いバリケード感あるな。なんとか応援してあげたいんだけど、本当に。
OK、こいつはもう帰ってるから、内政、地域内政じゃない。ここになるらしい。わかった。孟獲のちょっといいとこ見てみたい。おう。兵集めもそうだけど、ちょっと訓練要員も連れて行ってあげようか。訓練できるやつ、武力。いねえよな。訓練できるやつ。どうしたらいいのだ？ここは人材割といんのかな。あぶれてるやつ。いる1000万いる。1000万を雲南に持っていく。行くか。行くぜ。で、提案。皇帝。は？なんで皇帝がそっちにいんの？なに皇帝？ What's up? 皇帝って俺の部下だよね。あ、こいつのことだよね。あ、いい。高めておくべきか。はい。あ、いらん。あ、これさっき見たっけ俺。やばい。脳障害起こってる。これもやることやったな。探索だな、あとは。ひたすらの生徒の探索してみたい。松園さんしかできないじゃん。行ってまいります。行ってまいります。こんなもんだよね。感触ちょっと考えるか。上昇来ている。こんな四空とかにはそんな大都督。いやーね、本当にさ。ちょっと待って、理解とか将軍になってんの？理解将軍なの？理解はどう考えても文官だろ？ここにしよう、理解。理解。怒んないよね、理解。こんなん変えても。お前絶対文官だもんな。で、任免で、官職で、空位になった、だよ。どうだっけ？まあ、どんどん上げてっていいと思うわ。陳南将軍。統率たっけ。陳南。で、陳木将軍を馬将にしてあげていいよ。で、
もう空位ないの。もうあとみっちり。みっちりか。いや、ちょっと待ってな。完食で、ちょっとね、じゃあね、趙雲を、表記将軍にしよう。いいよね。趙雲を表記将軍にして、任免で、官職で、で、社稷将軍に利元を持っていけばいいんじゃない？利元って本当はそんなに俺も好きじゃないんだけど、しょうがないんだって。利元はもう、この国にはもう、あれあれのあれなんだって。よし。で、官職。これで、利元のポジションが、征東将軍が空いたから、征東将軍に、もう統率高くて、そんなに。君か？征東将軍に5回。この子優秀だね、意外とね。でも、馬体つけていいと思うんだよね、この役職に。いや、どう思う？左将軍でいいか。馬体だよな、馬体だよな。馬体、鎮東、5位。いいよね、これぐらいで。で、さらに、いや、めっちゃ楽しい、これ。投資とか。投資も文官でいいんじゃない？もういいけど、別に。商法、観光。左将軍のくらいに、またちょっと統率の高くて、左将軍、右将軍とか左将軍って15000か。うん。そこに、この子持ってきてあげてもいいけど、5回ちゃん。持っていく？そこはやっぱ長部じゃね？で、ちょっと文官のさ、隊長とかこんなんいらんから、なんか空いてるポジないの？ないね。ないね。ないから、一個出世してあげようよ、誰か。なんこいつら。こいつらが牛耳ってんの？全くもう無能なんだけど。草生えるんだけど、マジで。これにはわしも草生えるなんだけど。ひーをまず一番、ひーさんどこにいるの？ひー死んでるよとして。いや、ひー生きてるよな。ひーひーはまだ生きてるべ？生きとるべや。ひーいないじゃん。ひーをちょっとこうなんとかにしよう。ひー。いや、絶対生きてるって、政治。ね。いや、ガチでいないんだけど、ひー。いや、いるわ。いたわ。ごめん。なんでこいつ選べないの？なんで？
あ、もう行動済みってこと？そういうことか。へえ、そういうことか。じゃあ、せめて、荘園。荘園は荘園も行動済みか。うまくいかんね。まあでも、いいんじゃない？もう、下は詰まってるしな。いいんじゃねえか、これで。これは一番の北伐へのキラーパスになるでしょう、これ。絶対に。絶対にそうなるはず。で、東洋はもうやったっけ？やったっけ？シュレイ。シュレイは意外と曹操に懐いてんだね。クコ、鈍郎の刑。これね、竜陽、課金だっけ？意外と独立するの。やったぜ。心得ました。37日後か。どうでしょう。どうでしょう。OK。まあいいや、これで。ちょっとかなり有意義回だったな。行こう。もうすぐお昼だから配信終わるけど、それ吉報をお持ちしました。ナイスさ退却よ。そう、ちょっと遠いんだよね。やっぱ義江、東洋に行くのって。無理なんだよね。大丈夫か？ヘイ出してないよな。大丈夫じゃないし。これはどうやらくれるらしい。しょうがねえな、もう。マカオなんてやるよ、お前にって言ってくれてるみたい。マカオもらいに行きます。バカマカオのためにもらいに行きます。もうたつくんはまだ動きなし。あ、ここ侵略されてんね。お、なんだそれ。あれここら辺の慶州での争いは、やってんね。やってんね。頼む！頼む！ご報告いたします。おお。なんで満潮下がったんだろう。そんなにやれそうな兵数なのに。これひょっとして誘引の刑とかいうやつですか？これ大丈夫ですか？大丈夫ですか？リクソンさん。リクソンさんがもしも義に捉えられた時点で三国定律は成り立たなくなるんですけど、そこ大丈夫ですか？一応そこちょっと気になるんで自分。大丈夫ですか？名刀大王！名刀大王って何？こんな異民族の部下になってお前はそれでも忠誠100を保っている。表記将軍になってる。超ウルトラミラクルハイパースーパー出世じゃん。最高位じゃん。までか。これ、ちょっと、なんとか。もう、俺が北伐していいかな、もう。俺が北伐しようか。いや、でも、金がねえんだよな、割と。やってんのによ。都市内政。これ金結構かかるからな。
ケーオッケー。みんな帰ってきてる。ああ、探索するか。コーシュ。何日数一のやつらを探せないんだよ。何をやっているんだ君たち。行ってまいります。で、まだだよね。退場にあの子、ひーちゃんを持ってきたいんだけど、政治の。あ、荘園は帰ってきてるんだ。ひー、プライオリティどうだっけ？ひー荘園だっけ？荘園ひーだっけ？荘園ひー遠いんだよな。この位置まで開けちゃうよ、おじちゃん。で、大木に、あいつ。そっか、でも今出世させちゃうと、いや、まあいいや。していこう。やっていこうもう、どんどん上げていこうよ。これで、やって、任免で、官職で、で、これにより空位の保持ができてるわけでしょ？ 7000 に。OK。で、ここに、将軍、ゴミ将軍を、違う、ゴミ将軍じゃない。なんだっけ。いや、どうしよう。どうしようかね。まあいいや、ここに政治の高いやつで、若いやつで、若くねえな、お前らも。若くねえけど、いやー、どうしようかな。そう、医学とか欧州を入れたかったんだよ。こいつは入れといていいかもね。うん、こいつは入れといていいかもね。5件。もうイベントなんもないもんな。歴史系はもうないもんな。御帝即位とかさせるわけねえだろ、お前。ふざけんな、お前。死んでもさせねえよ。これでいくか。人材登用も特にしばしばもう一個送っとく。無理だよな。除染。いやー、みんな忠誠誓っちゃってさがっかりだよ、俺は。よし、行こう。次行こう。ぼちぼちかな。次のターンで、平地まで入るかな。頑張れ、観作。頑張れ、観作。観作、観作。やってんねやってんね燃やしてんね考えで上手に焼けました。文平。文平の子、文金だっけ？違うっけ？文金の子、文王。こいつの孫だっけ？むちゃくちゃすごい行きます。超運、リスペクトの人。違ったっけ？お前何やってんのずっと？は？あ、いや、一応動いてるか。脅威さんが大使になってますね。
なんか攻め時だろう。やったぞ。おナイス。こちらをどうぞ。いや、このさ、評判高い品じゃなくてさ、人を頼むよ、孔明。人をさ、我人を欲するよ。人欲するあるね。行ってくる。人脈をもってして、やばいやつばっかだよ。金取りに立てようぜばっか言ってくるやん。本当にさ、やめてもろうて。めっちゃ怪我してるよ、お前。どうしたん？毒の沼。ありがたい。毒沼ダイブしちゃった？で、これで、また、どうだっけ？あ、もうやってるんだ。これちょっと国力上がってきてるよね、絶対。絶対上がってるわ。お金やばないこれ。まあまあ。商人がね、来ないんだよ。商人が来てくれないのよね。本当に。お前、お、来てる。商人来てる。相場を知りたい。おー、ほほほほほほほ。なるほどね。撃墜。で、兵糧売却しよっか、じゃあ。こんだけ売っちゃう？ちょっと知れてんな。知れてんな。知れてんな。これを売ることで、オッケーオッケー。まあいいや、売っとこうよ、これぐらいは。達成いたしました。やめてくださいよ。めっちゃ苦しんでる。オッケー。で、人材もないし、あ、そうだ。交渉育成ゲーム忘れてた。交渉。知力。これはきついな。これはちょっとさすがに、これはお前じゃないな。習得で、知力の高いやつ。知力高い系の、お前だな。いや、これ、割と有能だな。こんなやつにこんなコミスキルを出すのかな。もうちょっと知力高めで、ほどほどのお兄さん。やっぱこいつだよな。交換賞。違うな。習得、知力。こういう、めっちゃ優秀だな。あ、これ、そっか、俺の作った武将だから。人材、習得で、知力が高くて、戦場に出るやつじゃないと意味がない。こいつはもう、大気体徳を習得で、知力で、じゃ結局こいつじゃない？いいよ、こいつに鎮静を教えてあげようよ。ね。オッケー。じゃあ、次行ってみよう。
お、やばいやばい。これ負けるんじゃないのリクソン。お、盛り返してきた。お、その頃。待ってる格子。格子が見えた。マカオが見えたぞ、みんな。マカオだ。地図にあった通りや。あれがマカオだ。進め。共に行こきっちゃーよしゅきっちゃーぶっこ抜けう。ご確認ください。珍しい品かまた珍しい品に目がない孔明。いやーでも一人武将増えたわ。これほんとありがたいね。お、北伐開始してる。義援どうした。1万8000の大軍を率いて、そのルートから行くの？これなんだっけ？四五国だっけ？四五国じゃない。喜山がここでしょ？喜山ルートだよね。違う。喜山ルートこれだ。喜山で、野国で、四五国だっけ？もう覚えてねえな。そうなんだ。第4次北伐のルートを通るんだ。木牛流馬を作る工場があるとこだよね、ここら辺ね。そんなルートで行くの？長安を目指さずに天水を取りに行くあたりいいね。ガチの北伐じゃねえかよ。良きぞ、良きぞ、良きぞ。ちょっと輸送したいな。移動、輸送、兵士、戦力、こんな感じ？めっちゃ、輸送のプロいない？輸送プロ。運搬のプロ。お前、ちょっと来てくれや。これめっちゃ遠いぞ、これ。82日間、これキープできるか？できないな。できないから、指導に入れよう。これなら無理なくいける。では参ります。指導に入れて、じゃあ向こうが多分考えて指導から運んでくれるから、いいぞ。いいな、これ。工場できたな、工場。で、この相場だから、兵糧を売る。いや、本当に売っちゃっていいんですか？兵糧、売っちゃっていいの？ちょっと待って。ここで一旦セーブしとこう。なんか人生の岐路になりそうな気がする、俺。商人で、はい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 、
はい。お喜びください。オッケーオッケー。いいんじゃない？これは売る。これは売るわ。全力で売る。全力で売るよ。全力で売るよ。いや、全部売るのはちょっとさすがに、それはいただけないから。こんなに人数いらないんだって、多分。多分こいつら2人外してもいけんじゃね？オロ売却。うん、いけるな。2万5000円売ろうよ。お喜びください。オッケーオッケー。オッケーオッケー。オッケーオッケーよ。で、ヒーが帰ってきたら、ヒーを出世させれば、これいけるぞ。オッケー、セーブしとこう。じゃあ今日は、これぐらいにしとこう。昼からプロジェクトウィンターやっぞということで、終了。